2時になりましたので、サーバルのキーパートークを始めさせていただきたいと思います。今日寒い中、たくさんのお客様にお集まりいただいているので、せっかくですので、最初に少しサーバルの説明をしたいと思います。サーバルはですね、アフリカのサバンナに住んでいるネコ科の動物です。サバンナというのは、草原ですね。草むらの中に隠れて生活をしています。サーバルの特徴は見ていただいて分かる通り、大きな耳がすごい特徴です。よくウサギみたいなっていう声も聞こえるぐらい大きな耳だと思います。この耳は獲物を捕まえるのにとても役に立っていて、獲物を音で探して細長い手でパッと捕まえるという狩りの仕方をしています。この餌はですね、野草だとウサギだったりネズミ、あとは鳥なんかを捕まえたりします。もう自分よりも小さいもの、動くものは全部餌だと思っているような感じですね。私が入ったばっかり、担当になったばっかりの頃に、ずっとこう市場に出ているサーバルを見ると、鳥を食べていたこともあります。野生の鳥が入ってきたのを捕まえて食べたりなんていうこともしてあります。この子たちはよくヤモリを食べたりしています。そういうところも時々見られるので、ぜひ観察してみていただければと思います。この動物公園にはですね、サーバル全部で6頭のサーバルがいます。で、今出ている2頭は、去年の11月28日に生まれた1歳のオスの子供たちです。この子たちはニールとバズという名前です。その由来は、お兄ちゃんがアポロっていう名前なんですけど、アポロ11号に乗っていた宇宙飛行士2名の、名前からニールとバズと名付けさせていただきました。さっき野生では、鳥なんかを食べるというふうにお伝えさせていただいたんですけれども、浜で動物園ではですね、馬肉と鶏頭、馬のお肉と鶏の頭をあげています。馬肉は今これ、この後あげるようで細長く切っているんですけど、こういう普通の赤身のお肉ですねをあげています。あと鶏頭はこういう毛がむしられていて鶏の頭をあげています。この子たちはこの鶏頭を2つと馬肉を 400g 毎日1日1回外に出て帰った後に食べさせています。で、今回はですね、この馬肉をあげているところを見ていただこうと思います。さっきもお伝えしたように、野生の飛んでいる鳥を捕まえたりもします。それぐらいジャンプがすごい得意なので、このジャンプしている様子を見ていただければなと思います。すごいよくジャンプできる子は3メートルぐらいは軽々と飛んでしまうんですけども、今ここに出ている2頭はまだ1歳で体がジャンプができていないので、2メートル50センチの設定をして、飛んでもらおうと思います。飛べるかどうかは分からないんですが、温かく見守っていただければと思います。じゃあこれから多分もう何度も練習しているので、人が登るだけで餌がくれると分かっていると思うので、もう寄ってきています。普段2頭で一緒にいるんですけど、練習の時は1頭しか飛んでくれないので、ぜひそこも見ていただければと思います。
可愛いにしてください。見てるよ。みんなの子のこと見てるわ。いや、来た。下から植えてました。結構いないけど。取りに来た。うわ、威嚇が始まった。わお。すごい。威嚇が初めて知ったわ。威嚇だ、威嚇。あ、また来た。わ肉落ちてるよ。肉。多分また威嚇が始まる。肉落ちてんのに。肉あるんだから。上に肉あるんだから。黙って見てる。上に肉あるんだから。上に肉。また多分始まるわ。あそこに肉がぶら下がってんのにね、肉が。からといって取るわけだよね。肉ばっかりしてるんじゃないよ。肉あるよ。もう肉あるよ。早く食べない。普段は仲悪くないんですけど、やっぱり餌のこととなると。わお。なんで肉なんないのよ。早く取りなさいよ。まだ肉あるんだから。上あるよ。上あるよ。ほら、威嚇が始まる。威嚇が始まるに違いない。威嚇が始まるに違いないわ。威嚇が始まるのか、肉を取るのか。肉ある。肉ある。シャー。あ、来た。じゃあ、あと2回やりたいと思います。あ、惜しい惜しい。狙ってる。あ、ほら、これで最後なので、ぜひ釣り合って見てください。それではですね、以上でサーバルジャンプを終了にさせていただきたいと思います。
私この後もここら辺うろうろしているので、ぜひ何か質問とかがあれば何なりと声をかけてください。はい、以上で終わります。ありがとうございました。